ちょっと情けない告白なんだけど、緊張して寝れませんでした。緊張するよ。あの決して遠足に行く前の日っていう感じじゃないね。そういうのじゃない。あ、ワクワクじゃないやつですか。いや、ワクワクも当然その土台としてはあるんだけど、緊張なのよね。うん、いや、なんでかっていうと俺真剣に取り組んじゃってるから。うん、でこれ取れ高が取れなかったらまずいなとかっていうことから来る緊張じゃないんだよね。これ正体ちょっと分かんないんだけど、前回やっぱり山形来た時にああいう興味深いことが起きたじゃない。だからやっぱりそれに匹敵するものが当然今回みんな体験できるような気がしてるんだよね。この人間 TV で9月の8日に生配信したんだけども、その日に生配信する前に阿部さんからご連絡いただいて、というその内容が、先ほど座敷わらしにぴったりな 2,3 歳くらいの女の子の霊を保護しました。名前は美和子と言っています。成仏させるのも良いのですが、両親から可愛がられた経験もないので、何年かシャバを経験させてから成仏させてあげようかとも考えています。原田さんなら可愛がってくださると思うのですが、もしも美和子を家族にお迎えしてくださるなら、今度お会いするときにお連れいたします。座敷わらしがずっとそばにいる条件は、目の前で喧嘩しないだけです。子供が嫌がることさえしなければずっとそばにいてくれます、という文面のメールをいただきまして、まあ僕は今回阿部さんがお連れするその美和子ちゃんを見たいなと思うし、皆さんにもお見せできたらなっていうのは当然思うんですけど、まあとにかくもう阿部さんに会って話聞かないと。 あれかな、あ、いらっしゃいました。お待たせしました、ありがとうございます。よろしくお願いします。お待ちしてました。今日よろしくお願いします。よろしくお願いします。すいません、お待たせしました。皆さんご存知のように、阿部さんです。どうも。前回いただきました。7月ですね、7月の末に一度、はい、山形心霊道を旅する、そんなタイトルじゃなかったっけ。まあ山形編で、あのご一緒して、いただいた阿部さんなんですけども、座敷わらしに、できる女の子の霊と会ったっていうメールいただいて、で当然、まあ、いろんな霊体と遭遇していると思うんですけども、全ての子供が座敷わらしになるっていう素質を持っているわけじゃないじゃないですか。あ、そうですね。それ どういうこれ聞いちゃっていいの。今ここで聞きたいこといっぱいありますもんね。いっぱいあるのよ。じゃあこれだけ聞かせて。はい。でそのどんな場所でそのまず霊体と出会ったんですか、女の子。この間 あの配信の日の、はい、僕日中に、うん、まあ、宮城県仙台で、はい、まあ、郷間市の大神屋の仕事がありまして、その時に男性がいらっしゃいまして、うん、はい、その方がなかなか結婚できないのなんででしょうみたいになったんですよ。でお祓いに行きますってんで、うん、いたらその女の子がついてて、でこれご兄弟で亡くなった方いらっしゃいませんか。その方は一人っ子なんですけども、うん、いるんですと。でその子がもしかしたらずっとそばにいるから、もしかしたら出会う女性が少しちょっと不安がっちゃって、うん、はかもしれないというので、僕それこの子を僕が供養するんで、うん、いいですかと、もうぜひお願いしますということで、それを、まあ、その場で名前聞いた美和子だと。まあ、平成4年の12月22日生まれということまで聞いて、で僕のところでそのまま。そんな経緯があったの。はい。はあ。じゃあ、まあこれはもう本当にその子と阿部さんはもう必然に出会ったっていうか、はい、引き合ったっていうか、本当にそうだと思いました。ね、会った瞬間からこう笑顔で僕のことを見てたので、だから悪霊みたいなのじゃないんですよ。その
まあ兄弟に何かこう悪さしようとか女の子を引き離そうとか思ってたじゃなくて、ただ単に兄弟のそばにいたけど、ちょっとまあ女の方たちは勘が鋭いところがあるから、はい、見える見えないに関わらずこう離れていくっていうだけだったんで、悪意は全然ないんで僕のところにそのまま。うん、でお父さんとお母さんの愛情知らないんですよ、いや生まれてないんで。なるほど。なんで、うん、お子さんちゃんといらっしゃって女の子も育てらっしゃるんで、はあ、原田さんだったらこの都を、まあ、ちょっと人間の普通の女の子としての幸せというか、うん、お父さんお母さんとこう食事したりとか、うん、なんか笑ったりっていう経験してから、まあ、成仏させてあげられるなというふうに思ったんです。はあ、じゃあひとまず都ちゃんに会いに行きましょう。はい、はい、じゃあ安倍さん今回もよろしくお願いします。何卒よろしくお願いします。お願いします。よろしくお願いします。はい、失礼します。ありがとうございます。みやこちゃん、この一輪挿しのどこに今みやこちゃんは、はい、座敷わらしというのですね、はい、風車、恋さしかもこの形の風車に宿るんですね、うん、はい、いろいろ座敷わらしのとこ行くとおもちゃとかあるじゃないですか、はい、で、ゴムまりとか、うん、実は座敷わらしが一番、まあ、喜ぶというか宿るのはこの風車、このタイプの風車なんですね。プラスチックじゃなくてこの竹ひごとかでできて、確かに僕も20箇所座敷わらしを探す旅しましたけど、一回僕毎回風車持ってってるわけじゃないんで、はい、何回置くんですけど完全に回った時はありましたね、うん、やっぱこういうもので遊ぶんだなっていう。そうなんですよ、まあ、これはね宿ってますけど、これは、はい、ね、抱かしてもらっていいですか。もちろんです。ああ、その抱くどうしたらいいですか。一応儀式を。あ、じゃあ儀式を、はい、大丈夫ですか。みやこちゃんですね。はい、そうです。確かにみやこちゃんを、お預かりします。はい、どうぞ。よろしくお願いします。で、今日はじゃあこのみやこちゃんを連れて、参りましょうか。はい、よろしくお願いします、はい。もう僕の手から離れてしまったので、はい、はい、どうぞよろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。まあ、おいおい、おそらく安倍さんと見てくださっている方に報告することになると思うんですけど、まあ、いつまで美和子ちゃんと一緒にいれるかっていうのは分かりませんが、はい、うん、まあ、それを考えずに引き取ろうかなと思ってます。はい。気がついたら自分の手から離れているかもしれないし、じゃあそろそろ別れだよっていうふうに安倍さんがおっしゃるのかもしれないし、はい、まあ、先のことは誰もわからないんで、はい、まあ、これも僕の人生の中では大事なご縁だと思ってありがたくお引き受けしますんで、ね、よろしくお願いします。ぜひ何卒よろしくお願いします。はい、
大雑把な本神屋だったらこのまま渡しちゃうんですけれども、僕はやっぱり自分の娘という部分もあるので、うん、今回は心霊スポットも行くし、もう世界で一番強力な鎧を巻いてちょっとこう守ろうかなと思って、はい、いや心霊スポットを行き始めてどれぐらいですか、原田龍一は。6月、7月半年ぐらいでしょ。半年なってないぐらいでしょ。まだ経ってないです。4ヶ月目。今座敷わらしを抱いてるんですよ誰が想像できましたか。それまでね、グラビアのお姉ちゃんたちとお風呂入ったりしてね、全く反省してねえだろって言われながらもいろんな経験を してで、ウリタ君にリニューアルを、ね、見届けてもらい、今座敷わらし抱いてますよ。私のこと見てねって、ね、ぜひね、視聴者の方々に。一緒に行くからね、今日ね。いや、もう絶対大丈夫です、ね、安心してるんです。はい、視聴者の方でもやっぱりコメントでも絶対見えてるなって方、うん、そうですね、何かいらっしゃるんですか、うん、肝心にお感じになられたらぜひコメントください、うん、はい、相当強い霊体なので、霊体というかもう、はい、本当神の霊、神霊なので、うん、はい、素晴らしいです、ね、よく俺のところに来てくれたと思いました、うん、多分これ心霊関係史上初じゃない、多分こういう形で座敷わらしっていうのをご披露するの。天野さんとお兄ちゃんいるんですか。兄はいない。お兄ちゃんいない。んお久々に喋った、お兄ちゃんがって言うんですよ。お兄ちゃんがって天野くん、はい、天野さんの天野くんがじゃなくて、じゃない、天野さんのお兄ちゃんっつったんですよね。俺もお兄ちゃんいるのかなって思ったんですよ。その、なんだろう、生まれてない兄というか、その水っ子でっていう話は聞いたことあります、うん、呼んでるんだって言うんですよね。お兄ちゃんが呼んでるんだって。だとちょっとだけすぐ供養するんで、はい、天野さんだけは聞いてます。呼んでるっていうのは引っ張るってことなんで。ああ、ねえ、もちろん、ありがとうございます。いや、ちょうど、あの、お兄ちゃんが呼んでるんだって言うんですよ、天野さんが。呼んでるっていうことで、お兄ちゃんいないって言って、そういうあれだと、要は、こう引っ張ってるって可能性があるんで、天野さんちょっとだけ。はい、よし。あと、天野さんも真ん中に。はい。もう大丈夫です。あ、もう終わったんですか、うん、もう大丈夫です、ね、何だったんですか。ちょっと今も解説してください。どういうことが起きたんですか。最初ちょっと濁った、ちょっとだけ濁った音がついてたので、まあ明らかに霊体がついていると。で、はい、この中に入れると、うん、悪いのついてる人全部ビョッと外れるんです。ズバッと外れるんで、はい、だとちょうどそこにいたので、そこにまあいた子供のやつをこう言うことを聞かせて、この子の場合はもう成仏させるという方向でさせたので、まあ成仏したいという
あれだったもんですから、はい、で連れてくと。そのことを宮古ちゃんが教えてくれたんですか。宮古の場合は、はい、そうですね、僕はそれこの間会ったのに気づかなかったんですけれども、へえ、まあ、この子はもう神のあれなので、そういったのも教えて。結構今までその読んでいる天野ディレクターは行く先々で、ね、安倍さんもご存知の通り、はい、ちょっとこれもらいやすい体質というか、はい、じゃそれがちょっとあのマシになるっていうか。いや、マシになると思います。それが一つの原因、はあ、うん、呼んでるっていう、ね、よ、だって霊体から呼ばれるっていうのは、要は場合によっては、まあ、あの世っていうのももしかしたらあったかもしれない。宮古にも喋んないですもん、喋んなくなったんですよ。そうです、それが喋ったんで、久々に声聞いたんで、お兄ちゃんが言う。宮古じゃ何したの、天野くんだったんじゃない僕守られた。いやいや、まあ、守られました、ね、すごい。まあ、あんまり暴れるようだったら、まあ、とさめるっていうのがあるので。よかったね、ありがとう教えてくれたんだ、すごい。すいや、俺も驚きました。いや、俺、やっぱ俺まだまだっすね。子供の方が、宮古の方が力が強かったと思います。うん、俺は分かんなかったの。でも、安倍さんがしつけたことで、神になったわけじゃないですか。はい、で一つの早速大きな仕事を今、ね、成し遂げて。すごくないですか。悔しいかって言わないけど、ね、早速人の、世のため、人のためになったっていう瞬間を我々は目撃したっていう、ね、すごいよ、これ。うん。